はい、皆さんこんにちは。今日はですね、越谷で第3回目ということで、マンションの設備、排水管、給水管、それから消防設備、いろんな話をですね、専門家の福島先生の方からですね、お話ししていただきました。結構皆さんね、設備、給水管、排水管、汚水管、そして消防設備ですとかね、非常に興味があるということで、いろんな質問をいただいて、皆さんと一緒にですね、今日お勉強させていただきました。また4回目もまたここの会場で行いますんでね、ぜひ皆さん来ていただければなと思ってます。そして、川口、浦和でも同じようにセミナーやってますんでね、ぜひ、ご来場いただければということで、心よりお待ちしております。ありがとうございました。